い、能力があるのに自己肯定感が低い人がいるというのは、これは認知科学で注目されているダニング・クルーガー効果というのがあるんですね。でこれダニングさんとクルーガーさんが見つけたんですけど、実は能力があんまりない人の方が自信持ってると。でどういうことかというとですね、これミュージシャンでもアーティストでもスポーツ選手でも、自分が目指すべき高みが分かってる人って、みんなが褒めるようなすごい能力を持ってたとしても、いやまだ自分はできないんですよねっていう、それが分かってるんですよね。だからダニングクルーガー効果によれば、むしろ能力が高い人の方が自己肯定感はそこまで高くないということが分かってるんです。ただしですよ、能力高い人っていうのは必ずしもその時々の自分の現状に満足はしてないんですけど、やっぱり次に行こうというか、自分の限界を乗り越えていこうという、そういう意味での自分の背中を押す自己肯定感はあるんですね。ですからこれでもう自分は大丈夫なんだ、満足なんだっていう自己肯定感ではなく、さらに次に行こうというそういう、動きのある自己肯定感こそを持ってほしいなと思います。イマジネ、リアリゼーション、コンペティション、コネクション。イマジネ大学ウィズディスカバリーはクリエイター育成のための実験プログラムです。クリエイターとその愉快な仲間たちとイマジネ大学講義の2部構成でお届けします。今日はどんな方々に会えるのかワクワクします。さあスタートです。この番組はエイブル清水建設の提供でお送りします。お話をさせていただきたいと思います。よろしくお願いします。実は僕も何になっていいかずっと大学4年間の間迷ってまして、でなんで法学部に行ったかっていうと、親父がやっぱり文学部だとお金を出さないって言われて、だったら弁護士になって楽してお金を儲けようと一生懸命勉強しようと思って入った大学の最初の憲法の授業で、全く講義の内容が頭に入ってこない、教科書も面白くないってことで1週間で弁護士になることを放棄しました。でその後学生時代にしかできないことは何かなっていうことで、ひたすら本を読むっていうことを自分に心がけまして、それに没頭した4年間でしたね。で3年の終わりに就職をしなきゃいけないっていうことで、ところがオイルショックがあって、僕ら就職シーズンはその直後翌年だったんで、メーカーの半分が採用中止になったんですね。例えばテレビ局は全部中止で、僕がとりあえず一番行きたかった出版社でいうと文献春秋が中止、そんな時で非常に困惑しました。で就職の時にそういう日々を送ってた自分が、じゃあどこだったら入れるのか、どこに職業に適性があるのかっていうことを考えまして、自分が人より優れてると思われる項目をざーっととりあえず30から50個書き出して、一つ一つ本当にこれが人より優れてるのかどうかっていうね、自分に問いかけて、
消していったら実は1個しか残らなかった。人よりたくさん本を読んで、それはそうですよね。さっき言ったように4年間それだけ心がけてやってきたんで、じゃあ本をたくさん読んだってことは本を書くか本を作るか、これ2択ですね。ところが本を書く作家になるには僕は致命的な欠陥があると自分で分かったと。なぜかというと、今日こうだと思っていても明日朝起きると、例えば今日ものすごくこう辛いことがあって、そのことをこう書こうと思って明日朝起きて天気が良くて青空を見ると、ああ気持ちいい朝だなって言って、すっかりもうそのことを忘れてると。こういう性格でやっぱり作家になれないんで、出版社を受けようと、編集者になろうというふうに思いました。そうですね、面接で一番厄介なのは、エントリーシートも読んだり質問したりするんですけど、短時間で1人30分がせいぜいですからね、やり取りして本質が分かるかって言ったら分かんないんですね。これも賭けです、ギャンブルです。で、噛んでいくしかないんですけど、その時にやっぱりあまり耳障りのいい、バランスの良い答えをする人間は危険だっていうのがね、僕の中にはあって、アンバランスの中に熱を感じられるっていうのがやっぱり僕の欲しい人材なんでね。何かが好きだって熱量を感じられる人がやっぱり僕は面接で印象に残るんで、そういう人を取ろうというふうにね、心がけました。いくつか記憶に残ってる編集者たちはいるんですが、面白かったのがある時、今でも V ジャンプで編集部にいるやつがいるんですけど、最終集計で面接員が集まって集計するんですね。それぞれ何点何点、僕はいい点数つけたんですが、女性の編集者たち採点員がみんな押しのべて点数が低いんですよ。なんで低いのかって問い詰めたら、オタクだからって言われて、オタクの男子はなんかこうキモいっていう言い方をされてね、で僕は大反論を打ちまして、でこれからはオタクの時代だと申し訳ないけど、僕らの作る本を買うのはオタクだと、そうじゃないと雑誌をもう買ってもらえないと、だからそのオタクの代表で分かっている彼を入れるのは僕はものすごく大きな戦力になるから、ぜひ入れたいってね。大変申し訳ないけど、あなたたちの雑誌には多分配属されないから、僕のところで撮るからって言って入れました。で僕の雑誌に撮りまして、当然すごくいい編集になりましたよ。異常な質問が飛んだりして詰まったりするっていうこともあるんですけど、その時に一番大事なのは、まあ答えが返せれば一番いいんですけど、それよりも僕らが見てるのはボディーランゲージですね。表情とか、その言われた後のどういうふうにこう立ち直るかとか、物を一生懸命言おうとするとかって、その瞬間を見てるんで、自分という個性を失わず諦めない人間は意外と作品をものにできる。周りに合わせる人間は最初は評判がいいけど、やっぱり消えていく場合が多いですね。大好きなんですよ僕、山口さん。ありがとうございます。ラブ、これからがすごいと思って、ね、どこに行くんですか。いや全く予想つかないですね。クリエイタアとそのゆかいな仲間たち、クリエイターとその愉快な仲間たち。今月は独立研究者、著作家、パブリックスピーカーの山口周さんをゲストにお迎えしています。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さあ、ここまで3回すごく面白い熱いお話を、まあ、面白いっていうか、はい、もう大好きなんですよ僕、山口さん。ラブ、ありがとうございます。ラブ、でも僕やっぱりね、これからがすごいと思う。だからこれまでもすごいんだけどね、どこに行くんですか山口さん。いや全く予想つかないですね。風の向くまま、風の向くまま、昨日がなんかね、かっこいいでしょ。かっこいいです ね、ちょっとご著書もね、たくさん。本を書くっていうのは山口さんにとってどういう思いなんですか。なんかね、夜ご飯食べてる時に今日こんな面白いことがあったよって話す感覚に近いんです。なん
か不思議だなとかよく分かんないなとかこれどうなってんのかなと思って考えたり調べたりして、あ、こういうことかと分かったらそれを人に話したくなるじゃないですか。僕の周りでは山口周さんがざわざわざわってなんかもうなんか時の人になったのは僕のね前だとやっぱりあの世界のエリートはなぜ美意識を鍛えるのかあたりが、うん、はい、あでもねそれは全くそうやっぱりそうなんでね、あの本でなんかお山口周ってすげーってなんか周りがなり始めた。そうですね、やっぱり編集の人から書いてくれって言われたものを書いてたんですね比較的それまで。美意識は自分で明確にこれまずいでしょこれはさすがにっていうつもりで書いたんで、日本の現状というか、うん、面白いですよね。もうこの本は、うん、上の本ってどちらかというとこう、まあ、その当時 こう、まあ、この手のタイトルの本って流行ってあるよねっていうので、うんうんまあ、編集者の人から、うんうんうんこんなのでどうですかねっていうんでじゃ あのちょっと考えてみますねっていうんで書いたんですけど、うんまあ、この美意識の時は山口さん今何書いてんのっていうふうに聞かれて、いや美意識テーマでっていうと、うん、なんかねみんなねなんかうわーみたいな顔するんですよ。え、何ですか、ってなんかもうあ売れないそれっていう顔なんです。そう、そうで結果としてはめっちゃ売れたんだよね。あ、それはご愁傷様でしたっておでこにこう文字が浮かび上がってくるんじゃないかっていうぐらいにいたたまれないような顔してるんですよ。もうでも僕もすごい戸惑いながら書いてた感じですけどね。僕はねそれでこの本を書いて気がついたのが、本気で自分がこれおかしくねえかっていうことを思って何か指摘すると仲間になる人が来てくれるということなんですよね。はいはい、僕そうでした、まさに、はい、でもすごくこうそのやっぱりこう上と下で断層があるよね。感覚がやっぱりこう今日お話聞いてても哲学とかそういう思想、うん、思考的なことがこれがだから山口周なんですけど、うん、その前の山口周は何だったんですかね。でもね僕ねこれね、うん、実は一番最初から上から2つ目にね天職は寝て待てっていう本があって、うんうん、これはまあ、割とその自分が言いたいことを自由に書いた本なんですけど、うん、これねもうある意味全く売れなかったんですね、うん、でその時に気がついたのが、うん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 、これはねやっぱり、ね、ビートルズ戦略でいかないとダメだってことなんですか。ビートルズって最後ものすごく複雑で批評的なねその音楽をまあ作ったんですけど、うん、でまあ代表作はそのアビーロードとかサージェントペッパーズって言われてますけど、うん、あれをじゃあデビューアルバムとか2枚目で出してたらどうだったのかっていう話ですね。なるほど、まあそれちょっと厳しいかも。最初の3枚って手握りたいとか、うん、なんかあの子が好きとかなんかほっぺにチューしたいとか、まあ、そんな曲なんですよ。彼女はあなたを愛してるみたいな、たわいもない歌を書いて、で一定の市場でのプレゼンスとかファンを作っておいてからリボルバーっていうアルバムにギアをゴーンって上げるんですね、うん、税金取りの話から始まって、うんうん、次前エリノアリグビーっていう、まあ、孤独な人たちの情景をね描いたまあ歌で、世界の全ての孤独な人たちよっていうね、もうだからそういう意味で言うとファンを完全に裏切るようなねギアシフトをするんですけど、この順番にシークエンスにストラテジーがあるなと思って、うん、ビートルズ習おうと思ったら一旦は書きたいこと封印しないとダメだと。あ、じゃあこれビートルズなんだ。そうです、だからアーハードデイズナイトとかアイワのホールドユアハンドとかシーラブズユーとかがあの外資ホニャララとかだったりで山口さんの読者ってどういう人が多いんですか。いや、ね、美意識の時ってすごい面白くて、うん、最初出した時やっぱ多分マーケットも戸惑ったと思うんですよ。なんかいきなり美意識とかで出てきちゃって、うんうんうん、だから、ね、最初反応なかったんですよ、うんうんうん、でそのうちなんか、ね、ポツポツこの本面白いぞっていうのを、うんうんうん、なんか人がその例えばビームスの設楽さんが紹介してたよとか、ね、幼児山本さんがなんか部下に読めって言って回してるよとかっていうのポツポツ広がってきて、幼児山本がね、でね分けてみるとね3タイプの反応あって、うんうん、でその設楽さんとか幼児山本さんとか自分がまさに思ってたモヤモヤとか違和感って、うん、もうまさに言葉にしてくれたっていうんで、うん、デザイン系の人たちですね。で2つ目は、いわゆるその経営者の人たちで、うんうん、例えばまあ典型的にあの松屋の秋田社長とかなんとなく感じてたモヤモヤ感を晴らしてくれたと、うんうんうん、方向性が見えたって言って、これデザイナー系で次は経営者系で、うん、3つ目が読んだけど何書いたのか全然分からなかったっていう人でこれはあの丸の内系って僕言ってるんですけど、でも
逆に言うと丸の内系って日本の経済の中枢の人じゃないですか。そうだからね、敵はの本丸はなかなかやっぱ手強いってことなんですよ。だから本当はその方々に読んでいただきたい、なんかあの矢打ち刀やれ俺全くその向こうはこのなんか蚊に刺されたかなみたいなこう感じで、トラちゃんこれ面白いよね。だからこういう話が面白いね。これまさにあのイマジネ大学としてのマスタークラスですよ。ちょっと上級者向けの素晴らしい、まあ、だから僕はだから逆に茂木さんなんかやっぱ初回からね、うん、もうブワーってもうノートクオリア、まあそうね、だ僕思うんだけど、僕ねあのこれね面白くて、あの知り合いの寿さんがこの番組、はい、ずっと昔出てくれたことがあってね、はい、いや茂木さんあの有名になるのは何でもいいんですよとか言ってたわけ。あのだからなんかちょっともう炎上するでもバズるでもいいんだけど、はいはいはい、で問題はその1段目ロケットは何でもいいんだけど、それで注目浴びた時に本物だったら2段目のロケットがあって、そこで進化を発揮するって知り上がり寿さんが言ってました。だからちょっと山口周さんのビートルズ戦略とちょっと近い、で3段目が大事っていう話なのかもしれないですけど、まあ、そこまでねちょっとね知り上がりさんその時は言ってくれなかった。なるほどなるほど。トラちゃんなんかどうなの、世間の需要と自分のやりたいことって。いや正直まだ分かってないです。今探ってんだよ、はい、だって大学卒業したばっかりだから、うん、それ考えたら悩んでおります。なんか山口さんあのなんかアドバイスないですか。いやぜひ。いやこの、ね、素敵なそのね I will do everything once っていうことで、どこにでも行く何でもやるっていうので20代はいいと思います。機械費用が安いっていうのが最大の特徴なんですよ。機械費用が安い、だからトラちゃんは今いろいろやっていい。これもう本当なんか事務所の人呼んできてもいいですか、言ってください。あのね、うん、アンモル・リンドバーグっていう作家がいるんですよ、うん、まあリンドバーグの奥さんなんですけど、うん、この人も本当素晴らしい随筆たくさんの残した方なんですけども、うん、超綺麗な人なんですね、うん、それね、あそこで好きなんですか。それもあります。あので彼女のね言葉で、うん、人生を浪費しなければ人生は見つけることができないっていうことを言ってて、しびれますね。これはね本当にあのいい人生生きた人の言葉だと思うんですよね。素晴らしくない山口先生。それは今みたいな言葉が出てくるから、人生を浪費しないと人生は味わえないとか。ツイッター界の千利休ですか。140文字の中にこれ140文字なんですね、うん。あのツイッターの可能性みたいなものとツイートの内容をちょっと探っていきたいんですけども。山口さんのツイッターってちょっと僕が見ると禅というか、はい、ツイッター界の千利休って僕は言ってるんですが。そうですか。140文字の中にそれを、うん、これ140文字なんですね、うん、いやそこからですか。あのねでもね、ツイッターは僕は個人的にその好きで、うん、もうツイッターにやるようにしてるのは、うん、だらだら書いてるとやっぱ140文字に入らないんで、うん、一旦書いてでオーバーしちゃうってなった時にその言葉を少し調達していく感覚っていうのがあるんですね。でそうするとあるところまで行くとすごいこうシャープに解像度の高さとこう文字の的確さみたいなものが、やっぱ千利休だな。ツイッターでずっとこうなんかトレーニングしてるっていう感覚はありますよね。そうですよね。どうでしょう、あのトラちゃんどういうか、ね、気になるツイートを。気になるのは私的にはあの健全な家庭というのは GDP にとって最悪の存在です。海で釣った魚と地元の農家からもらった野菜を使って自分たちで調理して夕食後には家族で語らう GDP 貢献ゼロの家庭です。調理済みの食事をウーバーに届けさせて食後はゲームや YouTube に子供の相手をさせれば GDP は跳ね上がります。ねえこれはこれすごいね。これ どういうところか。これはまあ皮肉というか皮肉でだから、ね、これどういうことですか。これやっぱ生産性っていうことで最近料理に凝ってて、あの和食を結構よく作るんですけど、でお箸で食べるじゃないですか、大概のものをお箸で食べられるんですよね。で今日はじゃあ洋食にしようっていうとこうナイフとフォークが出てきて、こうナイフとフォーク2本持ってるんですね、でお箸ってこう2本だ、でこれどっちの方が生産性高いのかなって言ったら、まずお箸の方が高いんですよ。まあ、そうだね。それはそうだね。だって道具切り出してこれもう何でもユーティリティ、まあ、ハイユーティリティなんですね、ナイフは切るしかできないしフォークは刺すしかできないんで、これ道具として生産性低いんですけど、じゃあどっちの方が金かかるかって言ったらナイフとフォーク作る方が金かかるんで、GDP は箸だけしか使えませんっていう世の中と、もうナイフとフォークだけしか使えませんってどっち選びますかって、 GDP 的にはナイフとフォークの方がいいわけです。これなんかやっぱなんかおかしいぞっていう感覚がいろいろあって、
って、まあ、その一例として書いたっていう感じです。僕ね、あの山口周さんのこのツイート好きなんですね。長時間労働が改まない理由は仕事のやり方などではなく、仕事を早く終えてまでやりたいことがない、つまり余暇のあり方にあると思います。家に帰ってもテレビ見るとかゲームをやるとかしてダラダラ過ごすしかないのであれば、会社でダラダラ仕事をするのも変わらないということですよねって、うん、これ僕ねカナダに15歳の時初めて行ったんですよ、バンクーバー。それで、はい、ホストファミリーのお父さんがあの社長だったんですけど、経営者だったんだけど、5時には帰ってきて、トレバーとランディっていう息子2人いたんだけど、毎日アメリカンフットボールの練習してるんですよ。いい会社じゃないですか。確かに日本ってなんか僕ねずっと思ってるんだけど、家庭になんか経済的な投資してない気がするんですよ。なんか家はもう帰って寝るとこって感じで、はいはい、山口さんから見ると。もう全く僕そうで、僕はいろんなところで言ってるんですけど、家事って総合芸術だと思ってるんですね。で、人間のその想像が関わるとか美的な感覚が関わるものって実は全て家庭の中にあるし、うん、もっと言うと家事にあると、うん、だからそのクリエイティビティとか創作ってやっぱすごい楽しいことなんで、本来的に生きるってもう想像そのものだと思うんですよ、うん、それをやっぱり楽しめないっていうのはもうものすごい人生で損してる。でよく IT 長者とかになった人が、いや他人にできることは全部他人にやらせてますとかって言って、仕事ばっかりやってご飯作るのも何もかも全部あの家のこと人にやらせてる人いるんですけど、あんなのもう人生の一番楽しいことをみすみす全部お金払って他人にやらせてる、もっと言うとお金払って暇買ってるようなもんでね。だから、うん、家事が総合芸術だっていう風になると、やっぱ作品として作っていく、で一回作品としてしがかると作っていく過程がどんどん楽しくなるので、クソくだらない書類作ってんだったらもう家帰って、じゃあちょっとまたあのソファーの修繕やろうかなとか、家具こうやろうかなとか、料理やろうかなとか。いいよね、めっちゃ素敵です、うん、だからなんか山口周さんの言うことって、ここに未来があるって感じじゃない、行きたい未来があるって感じするよね、うん、あのちょっとトラちゃんどう思うのかなって、あの、はい、ちょっとコントロバーシャルなんだけど、左側のツイートはどう思います？離婚なんていう異様な言葉が存在する国ですからね、これね。いや本当にそうですよね。婚外子の割合がアメリカでも 40%、 ヨーロッパフランスとかデンマークだと 60% ってことは、うん、むしろ婚外子の方が多数派ってことですね。法律的な部分もあるんでしょうけど、うん、このあたりはどう思います？女性として、まあまだ子供を持ったことがないので、うん、経験としてはあまり言えないですけど、私は全然あり。ってそもそもタイミングだし、うん、別に結婚っていう制度が後か先かは別にどうなんだろうって思っちゃいますけど、これはあの山口さんどういう思いで、これはやっぱりムカついたんですよね。何がムカついたんですか？あのね、なんかね、やっぱ子供を差別するわけじゃないですか。まあそうですね、子供っていうのはこれはもう本当に授かり物で、うん、僕はあの世界はまだ神から祝福されてると思っていて、うん、それなぜかって言ったら子供が生まれてるからなんですよね。かっこいいな。 でもこの子は婚外子で、この子は結婚してる、でも婚外子だと困るんで、わざわざ子供生まれてきたから結婚するってことが行われるわけでしょ、うん、やっぱどう考えてもおかしいと思うんですよね。そしてもう一つぐらいどうですか？ああでもこの教育というのは本来共に生きる方法を教えるものであるはずなのに、今は自分だけが生き残る方法を教えるものになっています。それでは誰も生き残る。この話も先日ちょっとロケに行ってたんですけど、まさに自然の中でのことと一緒だなと思って、自然でも一つのものが生き残ろうとするとバランスが崩れて、結局自分も生き残れなくなってしまうじゃないですか。だから自分をちょろっとは犠牲っていう言い方かどうか分かんないんですけど、そういうものもありつつ共生していくっていう、その自然の形があるよねっていうお話をしてくださった方がいて、先にこのツイートを見させていただいてたので、あこれ山口さんがおっしゃってた気がするっていうのを思い出したんですよね、そのお話を聞いた時にも。いいことを言うよね、山口秀っていう人は。なんか僕でもこれ見てると、なんかもう本当ニーチェじゃないですか。だってこれニーチェってそのアフォリズムね、短い言葉で、はい、上手ですよね、いろいろ書いていった人だから、実は現代のニーチェだ、ね、そうすると最後はなんか馬かばってこう倒れるみたいな。そっちの方じゃない。どうなんですか、山口さんにとってツイートするっていうのはある種の実験でもあるの？まあ、そのどういうそのテーマにどれぐらいのレスポンスが来るのかっていうのはある種のやっぱりリトマス試験紙みたいなところもあるんで、まあ、次に出す本のテーマを考える上でもいろんなその問題意識をぶつけて見てみた時に、いやこれ結構面白い話だと思ったけど、あんまりこうなんていうかレスポンスがないなとか、こんなのにこんだけつくんだとか、だからそこはある程度こう
こう世の中の関心の領域とか、うん、これってどれぐらいの深度で染み通るのかなっていうので出して、あ、やっぱ通らなかったかとか、その社会とのこういろいろなその対話をして、うん、皮膚感覚をちょっと維持するためにやってるっていう感覚はありますよね。おそらくクリエイターにとってはこれから SNS ってものすごく重要な、ね、ツールであり続けるんでしょうからね、うん、まあ、だからまあ、ジャック・ドーシーがね日本に来た時にこれ言ってたんですけど、日本はすげえ特殊なマーケットだと、うん、7割が匿名、うん、で今もっとひどいんじゃないかな、多分2割ぐらいしかないんじゃないか、8割が名前を出せないと、で名前を出さないでツイートしてるってあれ一体 何やってんだあの人たちはっていうことをジャック・ドーシーが僕に聞いた、俺知らねえよそんなことって。アメリカ逆なんですよ、28で8が実名が多いんです。だからみんなやっぱ自分とその意見っていうものが紐づいてる。でもこれもまたでもちょっとアメリカでも変わってきてるらしくて、世代別に見てみるとすごい若い子ってやっぱり匿名が少しずつ増えてきてるらしいんですね、うん、でイーロン・マスクはその傾向がすげえ嫌らしくて、まあ、どうなるのかね分かんないですけれども、やっぱりこうデジタルタトゥーっていう気持ちがどんどん多分強くなってきてるなって、なね、一時期ヨーロッパの方で流行った忘れられる権利みたいなものも、うん、そうですね、まあ、ただネガティブに思う反面、一つの人格しか持てないっていう風になったらそれはやっぱりちょっと良くないんじゃないかっていう気もしていて、海光武史がこれまあ書いてたことなんですけども、サントリーの佐治敬三さんがもう秘書もわからない、家の人もわからない、大親友もわからない、でもポッといなくなっちゃう時がやっぱり 2,3 日あるらしいんですね。でその海光武史も本当にあの簡単相手らす仲だったんだけども、その時にどこで何やってたのかっていうのはわからないと。でも人間ってそういう時間がいるっていうことを言ってて、ね、要するにつまりアイデンティティも全く別、完全にその自分のネットワークの中からもう断絶された状態で、ね、でもねそういうのが持ちにくくなってると思うんですよね今すごく。まあそれをね回復していけるといいなっていう感覚はねありますけど、だって別な人にでいたいとかってめっちゃありますでしょ。まあだから僕山口周っていう人はさ、やっぱり人間のど真ん中を捉えてる人だから人気があるんだなと思う。今の話聞いてても、うん、あそういう話を聞きたいんだよね、うん、出てくるエピソードがさ、なんかやっぱ山口さんの考え方にはやっぱどこかちゃんと優しさがある、優しさと人間の真ん中を外してないっていう、まあ、生きてくるの難しかった人間ですからね僕は相当苦労しましたから、うん、まあ、だけどひょっとしたら社会世の中この世界の片隅にそういうふうに生きるのが難しいっていう人もいるかもしれないから、クリエイターって意外とそういう人がなること多いよね。いやと思いますね、一筋縄じゃいかないっていう。視聴者の皆さん、ぜひ生きるのが辛いっていう人はクリエイターいいよ。ね、いや最後すごく素敵な話で、ね、癒されました、とっても、うん、なんだかとても良かった、はい、ということで最後に山口さん、はい、4回を通して総まとめとしての課題を改めて、まだ課題、はい、すいません、まあでもね、はい、わがままの勧めっていうのを言っててですね、ヘルマン・ヘッセっていう、まあ、作家にわがままという美徳っていう、まあ、エッセイがあるんですけど、うん、わがままって美徳だって言ってるんですね、うん、ヘッセは。でわがままじゃない人が世界の悪さを生み出してるっていうことを言っていて、もう一人ね、まあ、サリンジャーってライ麦畑で捕まえてっていうね、うん、作品が有名ですけども、彼のフラニーとゾーイっていう、うん、まあ、これも、まあ、短編っていうほど短くはないですけど、その中に世界の悪さの半分はエゴを発揮していない人によって作り出されている、うんうん、だからエゴについて十杯一からげにわめき散らすのはやめてもらいたいっていう、まあ、そういうセリフが出てくるんですけど、本物のエゴと偽物のエゴがあると思うんですね、うん、ですからヒューマンネイチャーにこう根ざした本当のこうエゴっていうものをみんな発揮すると、うん、やっぱり世の中のルールからすると逸脱したものに見えるケースってのあると思うんですけども、みんながそれやると絶対世の中いい方向に行くと思うんですよね。である意味でヨーロッパでさっきの婚外子とかがね増えていて、でもまあ北欧諸国って幸福度もすごい高いですし、で日本がこんだけこう窮屈な状態でっていうことで、じゃあその一見するとそのエゴイズムとルール規範を守るっていうことでいうと、さっきの婚外子みたいな話っていうのは規範を守れって話になるわけですけれども、好きな人
とね仲良くなって子供が生まれるってこんな素晴らしいことがなんでいけないのってやっぱ思うわけです。だからまあちょっと話がねすごい和石岡さんって事例になっちゃいましたけど、なんかわがまま、本当の意味でのわがまま、わがままって私のままってことですよね、うん、As it is って、いうことなんで、それをぜひこう追求していただくのがいいのではないでしょうかという話で、ブラボーブラボー素晴らしい、ね、はい、でこれクリエイターとしてある意味ではわがままを見つけるっていうのは究極の、うん、そうですね、課題かもね、そうですね、自分のわがままを見つけてみましょう、はい、はい、ということで山口周さん4回にわたってありがとうございました。はい、どうもありがとうございました。新しい人材の見つけ方をお話します。今日は脳科学者になりたい君へ。新しい人材の見つけ方をお話します。やっぱ自分で思ったら動くっていうことが大事ですし、ですから僕なんかいろんなデザイナーとかで発掘するとなるとですね、外国の展示会行ったり、そのミラノサローネであるとか、あのパリのメゾンオブジェとか、いろんなところへ行っていろいろ声をかけてそのものを仕入れるとかですね、一緒にそのプロダクトを作ってもらうとかですね、若い子を発掘するのはもちろん、ただ著名な方もですね思い切って話をして、お願いをしちゃうという、こういう思いでこうやって作りたいんですって言うとですね、結構みんな分かった、じゃあやろうかということになったりするので、やっぱり尻込みしないでどんどん体当たりしていくっていうことが大事ですよね。じゃあ体当たりできるってやっぱり自分のこれやりたいって強いその情熱とか意志があればですねできるんですよ。ぐらついてるとなかなかできなくてですね、もちろん僕らこの商業っていうところにいますので、じゃあこれ作ってもらったら絶対売りますっていうそういう気持ちもないと、じゃあどうやって売るんだと、いやこうやって売ります、売るんですとかね、まあ例えばそのスペインのブランドも今ガンラグ、ガンディアブラスコっていうブランドも日本の総代理店を取らせてもらったんですけども、やっぱあのスペインとのいろんな交易のご縁があって、ガンさんからアルバロからが会いたいっていうことで、まあ日本の接待じゃないですけどそういうことも一生懸命しまして、それでも意気投合して、もお前は一生の友達だと、こうなってこの日本の総代理店が取れるとかですね。インプットは絶えずいろんなことで入れないと、だからコロナで本当にあれいけなかったのは非常につらいですよね。最近はだから僕ら小物もいろいろ扱ってますけど、ほとんどパリで仕入れます、日本人を。もう結構やっぱり鮮度の高い子はまずパリから始める子多いんですよ。マーケットが広いですよね、世界をもう最初から意識してるわけですから、まあ、もちろんみんな日本の素晴らしいものを入れ込みながらやっぱ海外マーケットに向けて創作活動してますから、それは刺さりますよ、やっぱり僕らブランドっていうか活動してる人間には。安いものじゃないもんですから、特にそうやって作り込んだ日本製のものって、だからそこの背景ストーリーがものすごくしっかりしてないとやっぱり売れないですよね。そのものの良さはもちろんですし、どういう思いでどんなストーリーでできたのかっていう、例えばこの間何年か前にパリで見つけたエディットっていうフレグランスメーカー、印鑑屋のせがれで、あの角印の蓋みたいな瓶もこだわってですね、このフレグランスはまあ、もちろん中の香りはフランスで作ってるんですけど、瓶とか日本で作ったりいろんな企画をして、でパリでスタートして、で日本は数店舗、まあ、いい店だけ置いてるっていう今感じなんですけど、こういうのがねやっぱ売れるっていうか、そういうフレグランス日本弱いんですけども、明らかに無国籍でありながらその日本の伝統が入ってるみたいな、あの具合がいいんでしょうね。
今全国で7店舗リアルサル展開してるんですけど、うちの店に来ていただければ、世界で頑張る日本人のものいいものでいっぱい伝統工芸 を巧みに使ったいいものいっぱいありますので、ぜひ遊びにいらしてください。こんにちは。いつも見ているスタジオで緊張します農科学者の御曹彩子と言います。今日は脳科学者になりたい君へということでお話しさせていただきます。脳科学ってちょっと怪しいイメージもあるような気がして、でそれはなんかどんな分野の人でも参入が可能っていうことだと思っていて、でそれはやっぱり脳がなんか人間がやることには全て関わっているから、だから文学も美術も科学も数学も経済も全部どっからでも入れて、なんか遅ければ遅いほど入るのにはいいっていうふうに私は思っています。でそれはやっぱり人間の心については熟知しないとただ科学からやってもアプローチできないし、経験を積んでから入ってくるといいっていう、始めるのに遅い方がいい学問っていう珍しいものだって思ってます。なんか脳科学者でなんか見分けっていうか、この人はいい脳科学者だなっていうふうに思う見分けポイントが私にはあって、でそれは多分優しくなってるかどうかって、脳を知ってたら人間には優しくなるはず、もっともっとって思ってて、それはやっぱりなんか不思議なことが起こっていて、私今母の介護とかをしているんですけど、母が認知症になって脳を研究しているところで母が病気になるってことが起きたんですけど、認知症ってやっぱりみんなまだ怖いものだったりして、なんか受け入れられないものだったりとかして、みんなは今脳が年を取ってむちゃくちゃに変わっちゃうっていうか、なんか変化が起こっちゃうっていうのをすごい恐れてるけれども、でもなんか実は思春期の時にも私たちの脳ってめっちゃ変わっていて、腸がさなぎからこう羽ばたく時にドロドロに溶けるっていうのと同じぐらい脳って思春期の時に変わっていて、一回なんか得意だったものが全然できなくなっちゃう時期とかがあって、そのせいでそういうふうに私たちがむちゃくちゃな変化をそもそもたくさん経験してきてるってことを知ってると、あ別に高齢期に起こる変化もそのうちの一つって思えたりして、だから なんていうか、そういう意味でも寛容になれるし、何が起こってもおかしくないっていうことを分かってるっていうことだと思います。私にとってはその自分の問題を見つけるっていうのがすごい大変で、茂木さんはなんかクオリアとか言ってて、なんか学生がなんかあんだけクオリアって言うから、みんなそうか意識の謎はすごいんだって言って、みんな意識のこと知りたくて茂木さんのとこ行くんですよ。なのに先生はクオリアのこと一切話してくれないんですよ、学生に。なんかもうこれ俺の問題だからとか言って、でこの問題やってても食えないからお前らにはやらせないみたいなこと言って、何にも教えてもらえないんですよ、一番知りたいところ。でだからそんなに大事なものなのかって言って、だから自分の問題を見つけるっていうのが大事で、でも私は見つけるの時間かかったんですけど、感情っていうのが私にとっては一番面白い。今の脳科学から言うと、感情は身体と
イコール、まあ、心臓もそうですし、なんか蛇が出てきたら割って驚いて体を意識する前に引いて身を守って、でなんか落ち着いた時にああ怖かったって言葉になるっていうか、だからまずその身体反応がまず感情としてあって、それを言葉にしているのがまあなんていうか脳の一番なんていうか人間で発達した部位なんですけど、基本的に体が感情で、だからその自分の得体の知れない先に起こっちゃう反応といかに付き合うかみたいなのが一番面白くて、手に負えないものを自分が持っていて、でそれの方に助けられていて、基本的に自分を動かしているのは感情だっていう見方、すっごく大事ですね。本人が気づいてないサインとかも大事ですし、だからなんか気づいてないところを研究するのが感情の学問かなと思います。今まで感情っていらないものって言われていて、な感情的になるなとか、なんかない方がいいものって言われてたんだけど、本当に感情なくなったらあんたたちどうなると思ってんのっていうようなことを自分は脳科学科に教えてもらって、で感情は、うん、そうだ、体からも脳の一番深いところまで、そしてなんかこの感情を自覚するのも、まあ、全部だから全部感情って言ってもいい、なんかそう、そういうもの。自分がどういうものをどういう人間なのかって知るのも自分の感情を知るってことだし、それは表現しないとわからないことだったりして、だからなんか芸術っていうのと自分の感情っていうのはもう直結してるし、自分の生き方を見つけるってことにも同じだし、やっぱり脳を知ってると生きやすくなるし、それになんか人に対する偏見もできる限り取っ払っていこうっていう気持ちになりますし、感情って偏っていてどの人も癖があるんですよね。だからその感情を知るっていうことで、なんか知るとそれを直せるっていう風になっていて、であと人の癖についても敏感になるし、だからなんかこうなんていうか感情のなんか言葉を通さないサワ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 っていうコミュニケーションになっていくっていうか、見え方が全然変わっていくから生きやすくなると思いますし、大事なあの発見もあると私は信じています。社会規範に違和感を持っているキメというテーマで、今日はデジタルアート界のキムタクと言われてた誰が僕のターニングポイントについてお話しします。これから独立時計師になりたいキメというテーマで、この番組はエイブル清水建設の提供でお送りしました。